ぜひ決めておきたい。変化球打っていった、ワンバウンドヒットになった、セカンドランナバッターボックスは浅村。小宮山さん、ここは抑えてリードを守らなければなりませんね。そうですね、この展開ですから中盤のピッチングが大事になりますよね。そうですね、さあここはしっかり抑えていきたい。はい、ジャストミート、落ちた、ヒットになる、センター前ヒット、ジャイアンツさらにピンチが続きます。打順は6番吉田で満塁としています。小宮山さん、このリードは絶対に守らなくてはいけませんね。打たれると完全に流れが変わりますからね。そうですね、抜けていった、サードランナーがホームに帰っていきました。さあ、最後は初球はストライク、ストレートが決まっています。ストレート打った、セカンド取った、